字幕で覚えたあの名台詞、俳優は実際韓国語で何て言ったのか。今日は K ドラマと映画の名台詞8選、言語のまま聞けるようにします。それでは始めましょう。あの誕生日の涙のセリフです。実は韓国語で何て言ったと思いますか？ 태어나줘서 고마워요. 고맙다. 고맙다. ありがとうはコマオよ、友達にはコマオ。ドラマでこの音が聞こえたら感謝のシーンですよ。軍服の彼が語った恋愛の定義、実は韓国語で何て言ったでしょう？ 혼자 할 수 있는 일을 해달라고 하는 게 연애입니다. 연애? 연애. 恋愛は韓国語でヨネ肌といえば付き合うという意味です。ドラマの恋はいつもこの言葉から始まりますよ。あのアカデミー受賞作のお父さんのセリフ、実は何て言ったでしょう？ 가장 완벽한 계획이 뭔지 알아? 무계획이야. 계획? 계획? 計画は韓国語でもケフェク。実は日本語と韓国語、漢字の言葉はよく似ているんです。無計画は無ゲフェク。完璧な副会長のまっすぐな告白、実は何て言ったでしょう？ 너는 내 세계였고 모든 순간이었어. 순간. 순간. 瞬間はスンガン。日本語とよく似た音ですね。モドゥンスンガンはすべての瞬間。バラードの歌詞にもよく出てくる言葉です。韓国で今も真似されるあの口おとき文句、実は何て言ったでしょう？ 길라임 씨는 몇 살 때부터 그렇게 예뻤나? 예쁘다. 예쁘다. かわいいはイエプだ。推しに使うならイエッポ。コメントで一度使ってみてください。トッケビのあの切ないナレーション、実は何て言ったでしょう？ 사람은 언젠가 죽어. 그래서 인생은 아름다운 거야. 인생. 인생. 人生は陰線。これも日本語とそっくりですね。陰線サジンといえば人生最高の一枚のこと。韓国でよく使う言葉です。韓流初期の名作、最終回の独白です。実は何て言ったでしょう？ 나 김삼순을 더 사랑하는 것. 사랑. 사랑. 愛はサラン、サランヘなら愛してる。K ドラマでも K-POP でも一番多く聞こえてくる言葉です。最終回に流れたあの別れのナレーション、実は何て言ったでしょう？ 안녕 나의 청춘. 굿바이 쌍문동. 청춘. 청춘. 青春はチョンチュン。ちなみにアンニョンはこんにちはだけでなくさよならの意味もあるんです。アンニョンでチョンチュン。さよなら、私の青春。 고맙다. 연애. 계획. 순간. 예쁘다. 인생. 사랑. 청춘. 今日の8つの言葉でした。名台詞と一緒ならすっと覚えられますね。今日の8選、もう一度ドラマを見たら言語で聞こえてくるはずです。どのセリフが一番好きかコメントで教えてください。この動画が良かったらチャンネル登録といいねで応援していただけると嬉しいです。名台詞韓国語はこれからも続きます。それではまた次の名台詞で